あ、やばい、漏れる漏れる。なんでヒグマが？すまないがトイレを譲ってくれ。いやいや、無理ですよ。俺も漏れそうなんで。くそ、領域展開中部駆使。なんで？ジョッジマン、こいつに早く何か容疑をかけろ。虎杖裕二は2月20日公衆トイレを詰まらせた疑いがある。ほら、お前が使うと詰まるんだよ。俺を先に行かせろ。うるせえ、なんだよその罪。俺が先だ。うるさいうるさい、早く容疑を認めろ。うるせえな、もう分かったよ。俺がやったよ。容疑を認めた。バカだなお前。前の人がやったと言えばよかったのに。ギルティーコンフィスケーションデスペダルティー。やばいやばい。漏れる。スタマービロ。